ずんだもんなのだ。2025年4月18日金曜日、晴れ。オープン AI の最新 AI モデル O さんは IQ テストで136のスコアを記録した。 AI の発展によって知識や技術の習得の意味が変化している。 X 旧 Twitter 上では AI 時代には一緒にいて楽しかったり嬉しくなったり、なんかテンションが上がったり頼りたくなる人が